この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。うまい、マジでうまい。めっちゃついてる。あ、なんか忘れてると思った。お醤油みたいな感じがすごい好き。いい感じ、こんな感じで。てかこのパーカー可愛くない？あの地元の子がデザインしとんやけど、あ、今日これかぶっとったら先輩にネズミ男って言われたから、ネズミ女ですって言ってた。この間オンライン飲み会をした時に、モコスキッチンならぬイクズキッチンがしてほしいみたいな案をいただいたので、今日はやってみようかと思います。お家での飲み会とかが流行ってるっていうことで、お家で居酒屋メニューをやってみようかなと思っております。最近私がハマってる料理があって、本当に簡単なんでぜひ皆さんにもしてほしいなって。なんかこれ私ネットで見たのかな、なんかネットで見つけたんですけど、めっちゃ簡単です。煮干し大根、大根をえい、もう入れちゃえなのでこれは明日先輩にもあげるから大量に作っていきます。次はお塩ひとつまみ、塩昆布。これはまあ大体こんな感じでシェイクして、で砂糖をパラパラーと、ポン酢、水をかけます。量多かったんで結構ドドドドッと。なんかもう締めるぐらいかな。こんな感じでもう肉に締めてしまえばもうこっちのもんなんで、でこれは寝かせます。冷蔵庫の方に置いておきます。続きまして、本日のメインともいえるお料理に入りたいと思います。ダダン、反対、ダダン、チキン南蛮を作っていきたいと思います。いつも本当にめんどくさがりなんで、ジップロックにいくドーン入れました。料理酒ドーン、チューブ塗っちゃう、このままピーッと。いいと思います。普通に私は大体なんか唐揚げを作る工程でチキン南蛮とかを作るかもしれないですけど、お塩パラッと、お砂糖ちょっと、お醤油ね。自粛モードだからどこも行けないか寂しいですけどね。去年の今頃なんてそんな思ってなかったろうな。鶏肉ちゃんにしたくないから、こんな感じで感じでできました。はい、次きんぴらごぼうを作っていこうと思うんですけど、本業スーパーのこのきんぴらミックス、こんな感じで。じゃフライパンに水が入って、料理酒これを1本、ふっかりかけなんですけど、
30秒、ちょっと氷残ってるけど感じ。はい、そしたらレッツラ家飲みの時間がやってまいりました。レッツラ家飲みって何の皆さん乾杯。まと、そしたら盛り付けの方なんですけど、こんな感じで作りました。どうですかね、主婦さんとかお料理上手な人からしたらまだまだなのかもしれませんけど、では早速食べてみたいと思います。色はね微妙なんですけど、塩昆布と一緒に食べたい。うん、うん、ほんまになんか、私ハリハリす、ハリハリ漬けが好きで、こんな感じ。おいしい。名前忘れた。ソシャグ音結構好評だったらしく。ほうれん草、いい感じに味付いてます。で、きんぴらごぼう、唐辛子好きなんで丸々食べちゃう。おいしい。うまい、マジでうまい。めっちゃついてる。あ、なんか忘れてると思った。私これに普通醤油だっけ、あのほら甘辛いやつ忘れてる。でも食べて、うん、美味しいと思ったけど、なんか内心物足りんと思ったけど忘れてるわ。まあね、こういうことがあるんですよね。ただもう食べたい気持ちが先走って、でもこれはこれで美味しいです。美味しい。悲しいから今からちょっと作ってくるタレは、でさらに美味しくいただきたいと思います。悔しいから、今からちょっと秒でタレを作ってきます。なんかみんな、あれなんか忘れてねって思ったかもしれんけど、こんな感じで私はいつもドタバタご飯は作っています。ドタバタご飯はドタバタとご飯を作っています。とこの動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。裏番スピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。